今日は、ウォーキングサッカーインザサイレンスというイベントに、お邪魔したいと思います。言葉を使わずに、コミュニケーションを取る、ウォーキングサッカーです。では行ってきます。耳栓つけます。全員が1回ボールを触らなきゃいけないので、なかなかシュートに行けません。おおあ、やばいやばい。3、4、5。あ、やばい。あ普段こうやっぱりこうどうしても私はサッカーがこう初心者なのでついつい声が出ちゃうんですけれども、サイレントの場合は声が出せないっていうのと、やっぱり相手チームの仲間を呼び合えないっていうところの難しさで、こういかにこうパスをつなげるかっていうところがこう難しいのかな。この人の気持ちを味わって疑似体験して、その勝手な気持ちを実感して楽しみながらサッカーをできる会なので、ご興味がありましたら誰でも気軽に参加できますので、ぜひご参加お願いいたします。予想以上に受け入れてもらったっていう感じ。普通の研究会の場合は声に依存というか音に頼ってる部分があるから、声なしだけだとつまらないっていう風な意見の方が多いかなと思ったんだけど、新しい発見があるとか経験できたっていう、前向きな感想をもらえたのが結構嬉しかった。今は少しハードルを低くやってるんで、それで運動が苦手になっても活動を続けていくにつれて少しずつハードルを上げて、そして今まで似たような人だけが集まってたんじゃなくて、幅広くいろんな人と交流ができる場所になれば